スタッドランス監督許してる、伊藤純也への絶対的な信頼を語る。とあるスキャンダル疑惑で代表から強制的に離脱させられた伊藤、スタッドランスでの去就が心配されていたが、ルミオンランダネスによれば、11日に行われるロリアン戦の遠征メンバー入りする見込みだそう。ウィルスキル監督は、金曜の会見で伊藤についてこう述べていたそう。彼に伝えた、サッカー外で何が起きようとも、選手としてプレーの準備ができていて、プレーできると感じているなら、我々の元でプレーするだろうと、それがラストメッセージだった。彼の周囲で起きていること全てについて、クラブはうまくコミュニケーションを取っていると思う。現時点でそれ以外は我々の問題ではない。伊藤純也は非常に優れた選手であり、我々はそれに集中するつもりだ。スタッドランス様、伊藤を信じてくれてありがとう。JFA は何してるんだ？疑惑の段階で離脱させる協会、いなかったことにするスポンサー、はたまた元気な姿を発信してくれるスタッドランス、大違いだね。とにかく少し安心した。スタッドランス的には出場させる意向なのか。いや、そらそうよな。スタッドランス本当もっと好きになった。ちなみにリーグアンは日本よりこうした報道に対しては選手を重んじる文化になっている。例えば冤罪でキャリアを2年無駄にしたメンディを受け入れたり、またもなおのチームメイトであるイェデルワレ・マルプ容疑、脱税容疑が報道されているが、元気に試合に出て今季チーム得点王でもある。現地のサポーターもほぼ気にしてないってさ、そもそも極東の小さな週刊誌のゴシップで踊らされてる日本の企業と JFA が終わってるだけ、叩くなら有罪になってから叩け。スキル監督、伊藤純也とほぼ年齢変わらないのにこの毅然とした対応できるのすごいわ。いっつも思うけど日本サッカー最大の弱点は指導者や上層部の地獄みたいに下手くそな会見だよ。